我が敵を撃て。まだまだ上を目指します。どこを見ている。覚悟。うお力がみなぎってくるみたい。帝国にお主の力は見き
我が敵を撃て。我が敵を撃て。なんとか間に合っ。スコープじゃないか。話はジェシエルウィンさん。わかった。はっ
やはり戦力差が大きい。完成するわ。ダークプリンセス。あいにくそれに。そうか。かの者を守りたまえ。かの者を守る盾となれ。今までの修行のエルヴィンよ、レアード、はっ、行くぞ。終わりだ。イングやがったな。我らを敵にしたのが運の尽きだ。炎の翼を持つ者よ。